2020年度クップがコリアンツアーが昨シーズンより2大会増えた17大会で開催される。韓国プロゴルフ協会は17日、2020クップがコリアンツアーが17大会で行われると明らかにした。クップがは来る4月23日に開幕する第16回デシベル損害保険プロミオープンを皮切りに、11月プレイヤーズチャンピオンシップまで計17大会を開催する予定だ。しかし変数がある。新型コロナウイルスの余波で各種スポーツイベントが中止される中、クップがもうシーズン序盤、影響を及ぼす可能性があるためだ。クップがはシーズン最初の大会であるデシベル損害保険プロミオープン大会の正式開催について、遅くても来週発表する予定だ。クジャチョル・クップガ会長は、新型コロナの拡散により、関係者の関心が高まっている状況とし、何より安全がも優先だ。クップガコリアンツアーも状況を注視していると述べた。続けて、新型コロナ自体が早く収束し、選手たちが磨き上げた実力をファンに惜しみなく披露してほしいと付け加えた。